あざす、国さんです。今ね、私はね、北海道の札幌市に来ております。それでね、今回の動画の内容はね、お昼ご飯のね、お店をご紹介しようかなと思っております。それでね、どういうお店なのかと言いますと、北海道の中で食べログでカレー第1位のお店になります。このお店なんですけども、まあ北海道札幌って言いますとスープカレーが有名ですよね。そうなんですけど、今回のこのカレー屋さんはね、欧州ルーカレーですごい有名なね、カレー屋さんなんですね。私はね、スープカレーがね一番じゃないのかなと思ってたんですけども、このね、札幌に旅行に来る以前にね、下調べをしたらルーカレーが1位だということでね、これがね非常に興味があったので、今回行ってみようかなと思って、ついでにね動画にしてみようと思いまして、今カメラを回してます。それではね、これからお店の方に向かっていきたいと思っておりますので、行ってきます。はい、お店の方に近づいてきました。まずはね、お店のね外観の方からご紹介していこうかなと思ってるんですけども、今回ねご紹介するお店はこちらになります。はいはい、一文字カレー店さんになります。まだねお店の方はねオープンしてなくてですね、こちらね11時オープンなんですけども、現在10時30分なのでまだ開いてないんですね。なので11時オープンしましたらね、こちらのねお店の方に入りましてね、どんなカレーなのかというところをね皆様にご紹介していきたいなと思っております。それではオープンしましたら店内の方に入ってきます。はい、こちらがね店内になるんですけども、欧州のクラシックのような作りでした。客席スペースにおいては店内全体としてはあまり大きくないので、ちょっと狭い感じでしたね。はい、こちらがメニューになります。カレーにおいては大きく分けてルーカレーとスープカレーの2種類ありまして、無料で辛さを5段階調整できます。ご飯やトッピングにおいては追加料金で変更可能でした。はい、チキンルーカレー中辛が到着しました。価格は1000円になります。このルーカレーのビジュアルを見てくださいよ。さすが専門店というだけの最高のビジュアルじゃないですか。いやー、うまそうです。次はですね、ルーの中身を見たんですけども、具材はチキン、じゃがいも、人参でしたね。しかし具材の一個一個がかなり大きくて食べ応えありそうです。それでは食べていきましょう。味の感想なんですが、ルーはかなり奥深いスパイシーな味わいで、風味豊かでコクもしっかりとしており、それでいながらマイルドな味わいでした。塩加減のバランスも絶妙でめちゃめちゃ美味しいです。ビジュアルも大変素晴らしいんですが、そのビジュアルに引けを取らない味です。具材においてはチキンはホロホロに砕けてますが、肉らしさの弾力も残しており、人参はとても甘みを感じます。じゃがいもはさすが北海道と言わんばかりのホクホク感と香りが最高でした。ルーがかなり主張しているので具材の味は感じにくいのではと思ったのですが、ちゃんと具材の味も主張していて、ルーとのバランスが取れていましたね。札幌で食べログ1位とのことですが、ごもっとも。いや、全国を見てもトップクラスのルーカレーじゃないかと感じました。あっという間に完食です。ごちそうさまでした。はい、一文字カレー店さんの方にね行ってきました。味の感想の方なんですけども、一口食べたらね、優勝一番みたいなそんな感じでね、めちゃくちゃ美味しかったです。自分がね今まで食べたルーのカレーの中で、あ、ここが一番美味しかったんじゃないかなっていうぐらいすごい美味しかったカレーです。はい、今回ねこの動画を見てね、このお店初めて知りましたっていう方はね、ぜひともねこの一文字カレー店さん行ってみてください。今回の動画がねちょっとでもね良かったよと思いましたら、グッドボタン高評価の方ねよろしくお願いいたします。それとね、まだチャンネル登録をしてない方は下にねボタンがありますので、ぜひともチャンネル登録の方ねよろしくお願いいたします。それではね、今回の動画は以上となります。最後までご視聴いただきましてあざっすー。それではまた、バイバーイ。